3色の、ビブスを使って、練習やりました。それでボールを、3つ使って、それで、ボールを回していくと。それは全員でボールを回すんですけども、その中で3色の選手たちと、3つのボールで、ウォーミングアップをするということです。で、ボールを3つ使う意図としては、周りを見ながら、ボールを、動かしていくと。で、1つのボールだけじゃなくて、2つ3つのボールを、見ることによって、自然と周りを見るような状況を作るということです。その後に、ボールを、1つにして、2つにして、1つにしてということで徐々にボールを減らしていくんですけれども、あと、条件がいろいろついて、3色の色を順番に回していく、赤、青、黄色とか、黄色、青、赤とかというように、順番にボールを回していくと。でその中で動きながらボールを動かしていく、今度ボールの数は減るんですけども、周りの状況を判断して、それをビブスの色で識別しながら、ボールを動かしていくと。でこの練習のもう一つの意図は、次の、色の選手というのが決まっているので、その次の選手、2人、3人、4人という選手たちが、3人目の動きという、次の選手にボールを渡る前に動き出しを開始するということも含めた、意図のあるウォーミングアップ、でした。オッケー、じゃあボール3つにしよう。ボール3つにしよう。で、その3つのボールが常に青と白とオレンジ、どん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 自分と同じ色同士でパスつながないように、白の後はオレンジか青、青の後は白かオレンジ、それでつなごう。動きながらやろ、動きながら、動きながら。だから周り見とこ、先に。先に周り見とかないと回らない。スムーズに行こう、スムーズに。同じ色に出せないよ、同じ色には出さない。しっかりやってみよう。ナランチャスティベリン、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 ナランチャスティベリン。順番に3色に回るようにしよう。オレンジ、白、オレンジもダメだよ。オレンジ、白だったら青だから、どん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 。